うもこんにちは、まなです。皆さん、セクシーランジェリーはお好きですか？まあ、あのセクシーランジェリーっていう、まあ、服があるんですけど、まあ、そういう服を着てる女性とかどう思いますか？まあ、好きな人と、まあ、嫌いな人分かれると思うんですけど、まあ、今日はそのセクシーランジェリーの服を買ってきたんで紹介していきたいと思います。それがこちらです。じゃじゃん、まあ、ちょっと開けていきます。はい、こんな感じです。ちょっとこれ着れるのかなって感じなんですけど、こっちが前かな、どうだろう、あ、こっちがリボンついてるからこっちが前か、ん、なんかちょっと、あ、こうかな、多分多分こうですね。はい、こんな感じで、なんかめっちゃちっちゃくないですか？なんかお人形さんが着る感じのお洋服みたいな感じなんですけど。で、あとこっちが、まあこれ多分靴下かな？かな？で、なんかちょっといろいろ飾りとかもあるんですけど、まず着れるか問題ですね、これちっちゃ、え、本当に着れる、まあ、結構伸びるとは思うんですけど、え、どうだろう、着れるかな、まあ、でも一応これあのビッグサイズを買ったんですよ。なんで、まあ、多分着れると思うんですけど、まあ、とりあえず着ていきたいと思います。まなちゃん、変身ポン。はい、着替えました。あのちょっとほぼあの丸見えなんですよ。もう下もアウトだし上もアウトっていう。なんで今ちょっとクマさんで隠してるんですけど、まあ、やっぱ着れましたね、意外と。やっぱビッグサイズだったんで、結構余裕ありました。しかもこの伸びる生地なんで、すごい余裕に着れました。はい。いや、でも見せられないっていう。まあ今ちょっと YouTube 厳しいんでね。はい、こんな感じです。はい、こんな感じでセクシーランジェリーの服着てみたんですけど、すいませんでした。私が想像してた以上に見えすぎてて、ほぼ隠した状態で、まあ、撮ったんですけど、まあ、服自体はデザインとかは全然普通に可愛かったです。めっちゃリボンがついててすごいいいなって思いました。はい。まあ、好きな人の前とかで着るんだったら全然ありです。はい、そんな感じです。で、まあ、隠してないバージョンが見たい方はマナの隠し部屋の方にあげとくんで、まあ、もしよかったら見てください。じゃあ今日はこれで終わりにしていきたいと思います。ありがとうございました。バイバイ。